めっちゃいい朝じゃん、これも。よし、だいたい集まっ、なかなか集まってるんじゃないかな。で、まあこれとかはあれです。このよくわかんないのはタケモットで追加されるやつなんで、あんまり僕もわかんないんですけど、まあちょっとググった感じでは食い物に使えるのかな。まあ普通か みたいな感じなんで、やっぱ植えた方がいいんじゃないかな。なんで俺は土を掘ってるのかというと、砂では植物は育たないから、やっぱこういう土がないと育てられないと。だったらあっちに作れよってね なんだよ、あったのかよ ここにも洞窟フェイクか あ、でもここ土ないところあるね。さあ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 、こうやって草を耕して、やっぱね、植物はこういった壁沿いにやんないと、このなんだ、クワで掘ったところがすぐに枯れちゃう、枯れちゃうっていうか普通の土に戻っちゃうんですよね。だからこんな感じで、まずは小麦優先します。こっちの方がちゃんとパンが作れるっていう、ちゃんとしたもう俺の経験談があるからね。で、次は豆かな。何に使うんだろう。なんかね、あ、そうだそうだ、思い出した。なんか豆腐作るとか言ってたな。別に豆腐モットではないんですけどね。これで、ほいほいほい。まあ、レシピは実験見ときます。これで食べ物にね、困らなくなると本当にいいんだけどね。最初はね、やっぱ食い物との戦いだから。えい。で、ここら辺もう土で 楽だよね、こうすれば。両面海にかかるし。バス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 。さあ、これで、種植えられて、ある程度植物が、植物がなったらね、洞窟に行きたいんだけど、あれ？やっぱね、俺もそこまで待てる人じゃないんで、やっぱ行っちゃうかもしれませんね。ここにかぼちゃがある。かぼちゃはね、光るかぼちゃ、ジャックオランタンが作れるから。これ、またインテリアにいいんすよ。誰してんだって。もう、行っちゃいます。さあ、終わりました。砂岩があるってことは怪しいぞ。全然怪しくねえな。むしろ 俺がこんなところにいる方がおかしい。よし、石炭ゲット。石炭をゲットすれば、かまどでこれが燃やせるからね。あとさらになんかいろいろ便利だからね。影モットのね、いいところがあって、そう、これ本当に便利だなって思ったのが、また後々話しますけど、なんか洞窟の中で松明持ってるだけで、なんか明かりが反映されるんですよね。だからその周りがもう明るい、だからもう置く必要がない、完璧だよね そう、これはなんか俺がたまたま見つけたんですけど。じゃあ、ちょっともう待ちきれないんで行っちゃいますか。行っちゃいましょう。さあ、準備は整ったかな。レッツ洞窟探検。さっきあそこにあったよね、確か。やっぱね、でもそこまで今回は深掘りしないっす。そうするとね、やっぱ命の危険があるから。しかも俺食料あんまないしね、ゾンビ肉で耐えられるぐらいかなみたいな。羊が多いんだね。さっき見つけたのどこだっけ？ここ？あれ？ここ絶対また別だよね。行こう。やばいんじゃね？なんか夜になってきた気がしなくもないんだよね。なんか起きたらは朝になってるみたいな。起きたら朝になってる現象は起きたくないんですよ。ほら、こうやって。お、鉄！鉄きたー！あ、
あ、一個、マジか。ほら、どうすか、これ。あ、暗い、真っ暗になっちゃう。ちょっと肉食って。これはね、本当にいい。ガチでいい。だけど、うおー、なんだ今のと。何にもなかったね。食料を効率よく稼ぐ。初モブ、初モブ。まあ、俺はなんか一応なんかそういう戦闘系には、ここだ。戦闘系には慣れてるんで、多少は。わかりやすいようにつけるぜ。うわー、ミスった。鉄、鉄。うわ、やばい、これは。作戦成功。そうだ、やつを爆発させて仲間も倒しちゃうよ、作戦。鉄欲しいよ。こっち。うわー、鉄来たー。1、2、3、4、来たー。鉄防具どころか。違う、鉄装備どころか、鉄防具も作れちゃう。うおー、またある。いや、これはいい。これはいい。 いいね、やっぱこんな近く発展すると。よいしょ。こんな感じ。うわ、おっ、石炭が、石炭を掘ってくれるマシーンみたいな。いいわー。この石炭も、石炭でも松明作っちゃおうかな。全部しちゃった、間違えた。そうだそうだ、かまど用に持って帰らなきゃいけないからね。え、マグマある。これバケツで取りましょう。マグマって思ったより、これまずいやつ。急げ急げ、本当に。あ、無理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 、死にたくない死にたくない。初死にが白茶。うわ。 お前マジか。耐えたよ。耐えたらなんかもうなんか吹っ切れて、いっちゃうわもう。 このマグマは絶対に止めないようにしなきゃね。それにしても今何があった？なんだよ、終わったじゃねえかよ。まあ、マグマがあるだけで十分うまい。 さあ、家に戻ろう。やっぱ綺麗だよな、綺麗だよな、ああいうの。なんかあれも作りてえな、なんか夜景になるようなもの。あれ、ジャックオランタンってこうできないっけ。こう、こうやったらかぼちゃの種もできるんだ。いいね、作れるよ、たくさん。ほら、足元を照らせ。なんかの歌の歌詞みたい。うわー、月光もまた綺麗だよな。でも暗いな。 寝よう。やっぱ最初の方は夜が多いと危ないからね。ベッドは対応していかなきゃみたいなこと思ってたけど、ちょっと待ってよ。食べ物ができてるんじゃないか疑惑。うわっ、クリーパーは危ない。ここで爆発させるのはよくない。1、2、オッケー。よしよしよし。鉄焼くの忘れた。まあいいや。後で焼いてこよう。うおー、ミスった。まだあんまりだね。まあそんなもんか。動物狩りに出かけた方がやっぱ効率いいのかな。歩きで行きましょう。あーってそう言ってくんなせたーけど、いいや。ほら、こういうところはね、めんどくさがり屋の強さ。もうね、鉄持っててもいいや。おっと、あれはうまい。あれはうまい。なんであんな集団に固まってる。まるであそこに配置されたようなもの。さあ、感謝を込めていただきます。いただきます。いいこと考えた。と思ったが、無理だ。 豚を繁殖させるにはやっぱあれだね。足りない。人参が必要だから。牛だ。竹がある。あれ、竹って壊しちゃダメなんだっけ。
え、あれ、待って、素手、あ、ダメだ、これはググらなきゃ、後でググる。が、思った以上に近くに 植物がいたので植物じゃねえな、食料がいたので、ほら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 、あそこに虫がいる、3体。待って、ここはなんていう地形だ。 That's a great。 さあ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 、歩きでもまずはね、こう忍んで、あ、でもめっちゃ牛いるな。ここだ、まるで MCSG を捨てているような狩り。たたたたた、よし、よし、ごめんよ、やったぜ、えい、これはすごい、待てよ、あ、え、めっちゃいる。もうここでもうクラフティングテーブル作っちゃおうぜ。で、ここでかまどで、え、うわ、ガガガシする、ガシガシガガガガガガシする、ガシする、さすね、さあ早く切って、あ、木が後ろに回り込んだ、よし、あ、パニックって手がもつれて、はい、で、はい、かまど作るの、石炭入れるの、これでまず持つ。オッケー、完璧じゃないの。思ったよりいるね。確かね。よし、牛を捕まえる。だから確かね、なんだっけ、種が必要だった気がするんだよね。合ってたら、これで合ってなかったら牛は連れていくことができないが、よし、2個ある、これで十分だろう。だがちょっと HP 的にもまずいんで、ステーキで3つあれば全部マックスになる。で、そうだな、これに食いつくか。へい、あ、ミスった、 おっとくっそなんだ、牛なんだっけ。あ、わかった、あれだ、種はあれだよ、ニワトリで、牛確か小麦だっけ。仕方ねえ、牛はまた今度にしよう、また今度にしようって言いながらバリバリ倒してるけどね。もうこれだけあればしばらくの、飛びびった、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がお済みでない方はこの機会にぜひ登録していってください。登録するとより動画が見やすくなります。スマホやタブレットで見ている方は画面右下にあるチャンネル登録というボタンを押せば登録ができます。パソコンの方は画面左下の登録ボタンを押せば登録ができます。それではまた次回も見てください。